はい、皆さんこんにちは。囲碁の女流棋士で関西棋院所属2段の飛田咲です。今回も囲碁実況の方をやっていきたいと思います。激しいね、つばずり合いのような戦いになっておりますので、ぜひね、最後までご視聴いただけたら幸いです。それではやっていきましょう。対戦開始。対局を始めます。はい、お待ちしました。よろしくお願いいたします。今回白番で打っていきたいと思います。はい、お相手の方初手で来られま、初手星で来られましたので星で打っていきました。これも一手15秒の超早碁になります。はい、まあ星星の組み合わせでね、打っていきたいと思います。まあこちらの向きで、はい、この一間に閉まっていくのも有力な手ですし、よく見ますよね。ここにつけていくっていうのが、まあ最近流行ってはいるんですけど、私この手あんまり打たないですよね。まあ三かかり締まり、大体この辺が有力な候補なのかなっていうところですね。どうしようかな、こんなところで悩んでる場合でもない。まあ三でいきたいと思います。まあなんとなく三に入った時点で地に辛い碁になりそう。黒はこっちから打って、ここ模様をね、大きくしていく作戦ですよね。で、はい、下跳ねて、で、まあ、伸びて打つ可能性もあるし、はい、ふわっとで、この手に対しては当てつなぎで下がると、まあ一つの一段落の定石なんですけど、私結構この形は白が好きですね。地が辛いし裾が空いている、ここちょっとポーンって後で入る楽しみがあるんですけど、まあ黒はしかしこの模様が大きいので全く不満がない別れだと思いますね。秒読みを始めます。お相手の方はこれ、まあなんか挟んでいきたいけど、多分挟んだらこう来られるんだろうなってことで、どうしようかなって今考えてます。あえて囲わせて打つっていうのもなくもないんですけどね。打ってみます。多分これね、三には来ないんじゃないかな。三に来たらいつものこの定石で羽がついた時にここに沿って飛びにこう打つんですけど、多分こう来られる。あ、三ですね。辛い、意外と地に辛い方かもしれないです。もちろんあるんですけど、一応ここ厚くされてたので、あーちょっと、あーでもお相手の方も、いやこれは全くクリックミスなんですけど、お相手の方はここに打つと思い込んでおられたので、申し訳ないです。申し訳ない。でも本当は私こう這いたかった形なので、ここに打っちゃったの、ちょっとこれあんまり嬉しくない。ちょっとあのクリックミスでひどかったんですけど、まあ当然抑えるものだと思ってね、繋いでくださったんで、もう即投了になるところで申し訳ないところだったんですが、気を取り直して、よくある形になったので、打っていきたいと思います。まあ、これこっち押さえですかね。ここの価値は低いので、なんか急に寒くなったんで手がかじかんじゃってますね。ちょっと今みたいなことが起きないようにしっかり注意しながら打っていきたいなと思いつつ、羽二段か伸びか、伸びかな。まあはい、そうですよね。いやーこれね、意外と方向が難しいですね。あんまここを盛り上げたってしょうがないんですよね。お相手の方が意外とね、結構ね、実利にシフトしてきてるんですよ。模様タイプと見せかけて。結構辛いので字が。どうなんだろうなっていう気はしてます。正直。ちょっとあんまり価値高くないんですけど、じっくり手厚く打ってみますか、今回は。こうね。広すぎるし入られちゃうな、これ簡単に。まあこれは羽ぐらいですかね。ちょっと盛り上げていきたい。こうやって大きいですよって。これはね、跳ねる形なんですけど、この場合はどうなんですかね。3、4、5、6、7、8、やっぱ跳ねるのかな。ちょっとわかんない。切りが入るのがちょっと気がかりなんですよね。ただまあこの切りの具合もあるので、まあ、お相手の方もそんなに、ただこう打った時に伸びきられちゃうのがちょっと、伸びきるでしょうね。でもこれは、あ、かけつぎ、あ、そうかそうか、別にこれ一発切っ端と見て、なるほど、それはそうかもしれません。3、4、5、6、7、8、ちょっとこの辺味が悪いですね。白形があんまり良くないので、あー、それね、いやー次ぐらいかもしれないですね、ここに来てるので。でも継ぎたくないですね。意地の跳ねかけ継ぎを見せていきたいと思います。跳ねかけ継ぎで、次ここ跳ねられるの嫌だから当ててこられる可能性があるんですよね。ちょっと一応ちょっとこの切り緩和になってるんですよね。ちょっとここに打ちたくなかったんですよね、私どうしても。3、4、5、まあここ打っときますか。
とはいえでも次黒に飛ばれたら突かなきゃいけない形になるので、まあ、切りは打たないと思うんです。切りは別にこの辺打っといて黒も重くなっちゃうのであんま打ちたくないんじゃないかなって。だここの立体な模様とあとここの一目がまだちょっと活力あるのでこの辺にちょっと打つようなってとかがあるのでそれがどうなっていくのかがポイントですかね。実利はまあ黒が比較的しっかり取ってる。ただまあ右辺がぼやっとしてるのでこのぼやけた右辺がどうなっていくのかっていうところもまあ結構大事なポイントになってきますよね。これこっから攻めるのかどうなんだろう。こっちなのかな。やっぱりさすがにこっから行くのはちょっとね、これ2目は結構軽いので攻めづらいですよね。なので上辺を地にしながらちょっと攻めていく方針でも黒はこうふわっとこういきたいところなんでこの手はもうね納得いい手だと思います。出入りたいですね。これでもなんかもう歩いてかもしれないけど出入りたい。たとえ悪と言われようともここは出入る。でまあ伸びてくると思うので、あー思ったわ。そうか、なるほど。あーそうか、それはいい手かもしれないですね。まあこうまあまあとにかくでもね仮にね悪くなっても出切りたかった。あでもこれは見てない手ですけど良さそうな手ですね。筋ですね。1 2 3 4 5 6 7 8。あうまい。次ぐらいかな。あーでもピタッとつながりましたね。これうまいですね。この3個を狙いたいですよね。それはいい手で、ここ伸びたらこう抑え込みがまたね攻守になるっていうのがちょっと憎いところですよね。3 4 5 6 7。まあこれでも飛ばれちゃうので、うーん結構ねいいラインでこうつながられちゃったんですけど、曲げとかちょっと打ってみたいんだけどな。でも覗きから曲げるのが形かな。これあ覗きから曲げちょっと今打つべきかもしれないですね。これ覗きから曲げになんでそんなに快感を覚えて興奮してるのかっていうと、まあ、ここにこう継がせる形がねちょっとこう気持ちいいんですよね。それだけの話なんですけどね。この快感のために今の手を打った。でも気持ちが優位だけかもしれなくて、その後この白どうすんべっていう問題が残ってます。あとこの切りも結構現実味を帯びてきているので要注意。ただこれ一応ちょっと重たいから将来的にこの辺ドカンと打って全体狙うようなことは考えられると言っていたら守られちゃいましたね。はい、結構やっぱ狙いだったんだと思います。これどう攻めるべ、これどう攻めるべなんですよ。この黒あんまりね方向ミスるとね、あーでもこっち、いやこういうのね皆さんセオリーがあって弱い石から逃げろ。だからこの手ではこっちから打つのが、でもこっちから打つとこの辺に打たれて簡単にこれつながっちゃうと思うのでつながらせると面白くない。いやーでもこれ狭間、いや行き過ぎだったか。そもそも当然の狭間か、当然の狭間だったかもしれない。あー狭間返しだけどこんなとこ狭間返ししてる場合でもないかもしれない。やばいなこの手、大丈夫かな。いやーこれ結構これやばそうなこと始めましたね。私自分で言っててなんですけど、次ぐらいもう打つかりに切るみたいな。こっち死にそう。1 2 3 4 5 6。いやーでも打った以上は切るのかな。押しとか聞いちゃう。この2目別に軽く捨てられちゃうんで。そうなんですよね。それにね手も足も出ない感じは否めないですね。5 6 7 8 9。やらかした感半端ないですね。取られちゃったのでちょっと大きかったですよね。ちょっと問題でしたねこの作戦は。こんなところ切ってもダメみたいなところなんでしょうがないんですよね。まあとりあえずちょっと なんかちょっと地合い苦しそうな気がするのでちょっと頑張んなきゃいけないなっていう感じはしますね。まあ、飛びとか打ってちょっとこの滑りとかを楽しみに。いやでも手厚い、当然なんですけどね。手厚く打たれちゃってますね。押し効くかな。効かないでこっち打たれちゃう可能性も効くか。
付けからの大きいですもんね。1,2,3,4 もう一杯ぐらい押さないと結構大きくなっちゃいましたね。さすがに負けかな。ちょっと滑っておきますね。結構白も大きくまとまったような。でも付け9色か。でも勝ちましたっていう雰囲気がありありと漂ってますね。そこまで勝ちましたと言われると若干戦意を喪失するんですけど。6,7さすがに大きすぎたから負けなのかもしれないです。数えてないんですけど。1,2,3結構でも白も大きいから、あでもそこ飛び込み打ちたかったよな、やっぱり。結構白も大きいから難しくないんですかな。ちょっと待って時間つなぎ時間をつないでいきます。1,2,3そうだな。これはちょっと一回こう弾いてみますか。気になるとここに鋼材があるんですよね。でもこれ一回しか効かない。この辺に対しての鋼材がやばい。こう悪いのにこうにしちゃった。でも相手の方完全に金持ち喧嘩せず体制に入ってるので負けてんのかな、やっぱり。じゃあ6,7まあここ大きそうですね。白1,2,3,4,5,6,7,8,9あーそこはまあ大きいですよね、確かに。1,2ていうか手厚い手ですね。切ってコスむ手がありますかね。1,2,3,4,5,6,7,8,9 謎の手を打ってしまった。これはなんかちょっと自分でもよくわかんないですけど、まあこの辺に変われば伸びきれるかなみたいな感じのイメージで打ったんですけどね。なるほど、それはうまい受け方ですが、一応伸びきれる形になったんじゃないですかね。5,6切って伸びた時に、まあでもそこ大きいですよね、確かに。しかも味悪いので。1,2,3,4,5,6,7,8あーちょっと待って、どこ打っていいか分かんなかった。これ変な手のような気がします。なんとなく不気味な手ですよね。打っといて言うのもなんですけど、3,4,5ちょっと寄せ、この辺に変わればまあ効かしちゃ効かしなんですけど、その辺の反発が免れないところですね。1,2,3,4,5,6,7ただちょっと削ることに成功した感はあるので、1,2,3,4なんとかこうぴょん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 打って連絡をしておきたいと思います。がこれ大きいんだろうな。1,2,3,4,5,6,7とりあえず連絡しときますね。1,2,3,4,5,6そこの逃げ出しは確かに味のいい手ですよね。味がいいのかな。この辺ちょっとでも気持ち悪いんですよね、いかんせん。あ、押さえがそうか、効いてるのか。切ったらこれが効いて切れちゃう。3,4あーいい手ですね、当然ながら。7
うまく形にされちゃったし、この辺の薄みがすごい出てきちゃったんで、1、2、3、4、5、6、7、ちょっと嫌でしたね。なるほど、うまかったですね。これどうすんだろう。1、2、3、4、5、6、7、8、まあ、次ぐらいですかね。コウが戦える気はしないので。でもちょっと気持ち悪いですね、なんとなく。1、2、3、4、いや嫌なとこ来ますね、どんどん。いやまあとりあえず一旦も抜いとくかな。嫌ですね。1、2、3、4、5、こうやるとこうやろうってことですよね。次に切れる。うまい手ですね、それね。1、2、3、4、5、6、7、ちょっと待って、なんか混乱してきました。これ何が起きてるんですか、今私は一体何をやっているのか。なんか危険なことを始めている気配はありますよね。なんか急にすごいことを自分でも始めてるんですけど、なんとなくちょっとやりたくなっちゃいましたね。これこうにしていって、でもこっちも落ちるから、まあ、ここ一発コウ材はあるんですけど、その後のコウ材が続かないという問題がしかもあって、これ入るとも、あ、引いてない、聞きましたね。抜きになって切りがあるのか。1、2、3、4、あ、切りってかこれ両方、効かないとしょうがない。1、2、3、4、あ、ここめっちゃいっぱいあるじゃないですか。じゃあお相手の方この際8、9、やばい、抜かれて、今のところに鋼材がお相手の方はたくさんあることに気づいてしまった。1、2、3、4、5、6、7、8、9、謝る。でもな、抜かれて損ひどいな、これ。抜かれて損ひどいですね。鋼材がちょっと足りない。でもこれ形にしようがまたない形ですね。いやこれちょっと潰れちゃったかな。なんかこれ潰しかないんですよね、全体が危ないから。この差し込みが効いて出る手があるので、いやこれ支えましたね。いやーか、こうにしていったけど、こうさえちょっとここにいっぱいあったっていうのが全局を見れてなかったですよね。はいはいはい、まあつないだ時にちょっとこう差し込んでいって、こうやる手がすごい、あれない、こうやってつないで抜いたらこうやれるもんな。これそこまでやる必要ないのか。出て普通にこう当てて出ていく余勢が残っちゃったので、いやー致命的すぎる。これもう当て決めます。いやダメだな、鋼材が足りないんだもんな。いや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 、もうね完全に飲み込まれましたよ。でもこれ無視してちょっと一旦当てを決めるっていうのは、当ててこれ持っていかれるのめちゃくちゃ大きいか。効かないか、当てて持っていかれてこっちのが大きいか。普通に6、7、しかもそっちから、そっちからいる手がある。こうやってね、なるほどな。抜いてもこうやってコウ残りなんですもんね。切ってもこう持っていかれちゃって、これはここ突破されちゃいましたね。押さえてもこう当てて出ていかれちゃってるので、地合いがはっきり足りないので、投了します。負けました。ありがとうございました。やられましたね。ちょっとこれは、はい、ちょっと全局的にこの石が取られた時点で問題だったと思うんですけれども、ちょっとそのあたりポイントだったと思うので振り返っていきたいと思います。ありがとうございました。はい、というわけでポイントの場面振り返っていきたいと思います。まあ、この局面で、まあ、黒のこの石は真っ白を狙いたいとこなんですけど、自分の白石も危ないですね。そしてここに切りがあるのもちょっと白としては気になるところなので、まあ非常に難しい戦いが発生している場面でした。
相手の方のこの手は冷静な手で、この手で例えば他のところに打って、まあ、例えばこの辺にまだちょっと三間なんで怖いんですけど、ただまあ全体が黒が狙われる可能性があるので、その心配を早い段階で消した手厚い手でしたね。まあ、これをどうやって攻めるのかっていうのがすごい白としてはポイントだったんですけれども、まあ、最初こっちに打とうかと思ったんですけど、この辺に打たれて簡単につながってしまうなって思って、なんかそれだと白として面白くないなってことで、まあ、ここに打ったんですが、これが非常に中途半端な手で、狭間疲れたのがきつい、いい手でしたね。まあ、結局実戦はちょっとこの手の対応が分からず、ここに打ってみたものの勢いで出に対してこうブチッとつながってしまって、まあ意地で切ったらこの石を相手にせずにここに打ったのが、ぜひね、私も勉強になりましたし、皆様にも参考にしていただきたい手です。意味としてはここ大ゲーマで薄いので、こういう手を打っていきたくなるんですけれども、その瞬間にこういう手が入りまして、例えばこんな風にこれも捨て石にしちゃって、こうやってこうピーッと脱出される、で気がつくとこれが取られてしまうよっていうことで、うまく筋に入ってしまう形になってしまいましたね。なので、まあ、白ちょっとここ出るに出られず、ここの断点がある限り、まあ、こっちに打ったんですけど、こう打たれてこれが結果取られてしまった。で白が得たものっていうのは、一応こう下駄にすれば取ることができるけど、それじゃ物が小さすぎるので、はっきりここで悪くしました。お相手の方のまあ、この手もうまかったですし、そうですね、遡ったこの手が私の薄みをついた絶好手でしたね。まあ、とはいえ、まあ、この手でじゃあどう打てばよかったのかっていうのは非常に難しいんですけれども、まあ、この辺なんか遮りたいっていう感覚は間違ってなかったと思うので、まあ、もうちょっと手厚い打ち方、この辺だとか、まあ、この辺だとか、もうちょっとこう少しこう連動しやすいように打ってあげたらよかったかなと、まあ、これはこれで全然難しかったんですが、でもこのような感じで競り合っていく図を白としては目指したかったですよね。まあ、取られた後ちょっといろいろ勝負手を繰り出したんですけれども、まあ、しっかりとね、厳しく正しく対応されて、お相手の方とても強くて完敗だったと思います。最後までご視聴いただきありがとうございました。